しないで頑張ってたってそれはそれなりの結果で生け花のようにそうしよらしく意味のあるラジを決めつけないでうまいやり方を教え合うみんなクールになってベルアルを飲んで窮屈さに身をかがめても今じゃ誰もがそうしてる天井のないエコルームに誰かが僕を放り込む君のスピードでもって同じフレーズを弾いて冷たい時に寄り添って制約と制約？つまり約束事の制約と誓いの制約ってことか？そうだ。念は精神が大きく影響する能力。覚悟の量が力を上げる。しかしそれは高いリスクを伴う。私は念能力の大半を雲打倒のために使うことを誓った。そのためのルールも決めた。雲でないものを鎖で攻撃した場合、私は命を落とす。私の心臓には念の刃が刺さったままだ。私の能力は憎悪が生んだ恨みの産物。雲以外には全く通用しない力だ。お前たちだから話した。他言しないでくれ。なんで話したんだ？そんな大切なことを！キルは？確かに。なぜだろうな。奴らの頭が死んで気が抜けたのかもしれない。まずいんだ。まだ残ってる。奴らの生き残りに記憶を読む能力者がいる。おそらく対象者に触れるだけで欲しい情報を読み取れる力だ。たとえ俺たちが全く喋る気がなくても、そいつなら自在に記憶を引き出せる。もしあいつにこのことがバレたらクラピカに勝ち目はなくなる。どういうことだ？引き上げるってのはよ。言葉の通りだ。今夜ここを立つ。今日でお宝は全部いただける。それで終わりだ。まだだろう。鎖野郎が残ってる。こだわるんだな。ああ、こだわるね。ウボウの敵を撃つまでは、鎖野郎を探し出して八つ咲きにするまでは引かねえ。信長、いい加減にしねえか。団長命令だぞ。本当にそりゃ団長としての命令か、クロロよ。初めはただ欲しかった。信長、俺の質問に答えろ。前には俺たちも鎖野郎がクラピカだとは知らなかった。だからバレなかったが、今は違う。それならな、こっちから近づかなきゃいいんだ。奴らはお前ら二人とクラピカの接点には気づいちゃいねえんだろうが。そうだよ。私は密かとコンタクトを取っている。なんだって？密かと？あいつ雲なのか？奴は私が鎖野郎だと知っている。一応協定は結んでいたが、奴の狙いだった雲の頭が死んだ今、どんな行動に出るかわからない。
死の形を借りた 100% 当たる予知能力を持った女から盗んだ。それが今月の週ごとに起こるお前の運命の予言だ。どうなんだ信長。来週おそらく5人死ぬな。大切な暦が一部欠けて残された月たちは盛大に弔うだろう。加わり損ねた六月は一人で下月の影を追い続ける。菊が葉もろとも枯れ落ちて血塗られた日の目の地に伏す傍らで、それでも雲は止まらない。残る手足が半分になろうとも。他のことはなんだかさっぱりわからねえが、雲の手足ってのが俺たち団員のことだろうから、半分ってことは羽毛のほか5人ってことだろう。俺が占ってもらったものにも同じように出ていた。多分他の団員を占っても同じような結果が出るだろう。もう一つ分かっているのは、占いの中の暦の月が団員の番号を表しているということだ。つまり下月は11月、羽毛の団員番号。菊が菊月で9月、葉が葉月で8月。火の目は俺たちの誰かじゃない。十中八九鎖野郎のことだろう。火の目、思い出した。目が赤くなる連中ね。生き残りがいたということか。そいつも死ぬってこと？わからんぜ。血だらけで地に伏してるってだけじゃ。これで分かったろ信長。このまま鎖野郎とやり合うと被害が大きい。戦力半減だよ。だけどよ、俺や信長の能力はいくらでも代わりが利くけど、雫とパクノダはレアなんだ。旅団として失うわけにはいかない。今日が9月の第1週目の土曜日。今日中に本拠地に戻れば、来週鎖野郎と会うことはまずないだろう。悪い予言を回避するチャンスが与えられているところが予知能力の最大の利点だ。俺たちがこの地を離れて鎖野郎と戦いさえしなければ、逆に 100% この予言は成就しない。信長、お前や羽毛は特攻だ。死ぬのも仕事に含まれる。お前ら進んで捨て石になることを選んだんじゃなかったか？そうだ。雫、パクノダ、シャルナーク。この3人は主に情報処理部隊。俺たち全身の行動を補佐する生命線だ。こいつらの盾になるのがお前の役目じゃないのか？違うか？旅団の立場を忘れてダダをこねてんのは俺とお前どっちだ？何か言うことはあるか？ねえよ。どうする？探し出した方がいい。俺たちがクラピカの秘密を知ってしまった以上、受け身でいると危険だ。やるならすぐだ。考えてる時間ないぜ。確かにその女は私にとって危険だが、奴らの頭が死んだ以上、私はゴンの言う通り同胞たちの目を取り戻すことに専念するよ。死体はフェイク。クラピカ？ねえ、どうしたの？クラピカ！おい待てったら急に。おい何があったんだよ。密かから。ああ。なんて言ってきたの？死体はフェイクだと。なんだって？そんなことできんのかよ。奴らの中にそういう能力者がいるらしい。そうか。念なら分身を作り出すことも可能だぜ。確かに具現化系の能力者なら可能だ。くそ、なぜこんなことに頭が回らなかったんだ。もしもし。クラピカ、私よ。戦慄か。どうした？コミュニティが旅団の担当狩りを断念したわ。何？奴らが流星街の出身だってことが分かったそうなの。重労党が直々に終戦命令も下したらしいわ。そうか。クラピカ、あなた今どこに？何かあったら連絡する。クラピカ、
今のは仕事の仲間だ。コミュニティが旅団の追跡を諦めたらしい。旅団への懸賞金も全て白紙に戻したそうだ。一体なんで？奴らは流星街の出身者だ。なんだと？本当か、クラピカ。ちょっと待って、流星街って本当にお前は何にも知らねえのな、ゴーン。いいか、流星街ってのはな、社会的には存在していないとされている連中の町さ。最初は独裁者の人種隔離政策だったんだ。今では世界で一番多人種が住む町だという説もある。とにかく紆余曲折を経て、あそこは政治的干渉を全く受けない空白地帯となった。投棄される廃物を再生利用することで1000万近い人間が生活しているとも言われているが、実はゴミと称して彼らに大量の武器や貴金属を援助する連中がいる。それがマフィアンコミュニティだ。どういうこと？だって旅団はマフィアとあれ？見返りとしてマフィアは貴重な人材を得る。社会的に存在しない人間、犯罪にはうってつけだ。本来なら流星街とコミュニティは蜜月関係にある。それを壊した流星街出身の旅団、異質とし、奴らはその中でもさらに得意な存在かもしれない。どこ行くの、クラピカ？やることがある。これから残りのメンバーも占う。それぞれこの紙に名前、生年月日と血液型を書いてくれ。ダメだ。なんで？今となっては旅団を捕まえても意味はねえ。でも旅団にかけられてた賞金がパーになったんだから、残ってんのはリスクだけだろ。そりゃそうだけど、旅団を捕まえること自体は無意味じゃないよ。そういうの趣旨変わってるって言うんだよ。最初の目的忘れたのかよ。グリードアイランドだろうが、サザンピースのオークションはあさってからだぞ。少しでも金策に走んないでどうするんだよ。実はさ、俺ゲームに関しては秘策があるんだ。なんだよ秘策って。今はまだ内緒。てめえゴン、もったいぶらずに言えよ。しまってる、本当にしまってる。とにかくゲームのことは俺に任せて、もう少し旅団の方を追ってみようよ。本当に嘘じゃなくて作戦はあるんだろうな。絶対にうまくいくってわけじゃないけど。お前の読みで何%くらいだ？は？その作戦が成功する確率だよ。大体でいいから。70% くらいだと思うけど。 70？ やっぱり 60% ってところかな。おそらく五分五分ってとこか。それでも2日で60億稼ぐよりよっぽど現実的な数字だな。よし、分かった。ゲームの件はとりあえず任す。その貸し、旅団の方はクラピカの協力がなければ絶対無理だ。クラピカが断ったらその時は諦めろよな。反対すると余計ムキになるからな。赤目の客があなたの店を訪れる。半身は天使で半身は死神。月たちの秘密を売るといいだろう。下月のそれが特に喜ばれるはずだ。暑い日に九段の客の仲介で逆十字の男と二人きりになれるだろう。偽りのうずきは暦から剥がされる。これで残りは6枚となる。どんな占いが出たの？見せて。やめた方がいい。見たら驚くよ。いいから。はいはい。ちょっとみんなも見て。これはどけ。見せろ。赤目の客があなたの店を訪れてあなたに物々交換を持ちかける。客は掟の剣をあなたに差し出して
月たちの秘密をさらっていくだろう。11本足の雲が海峡病にかかり、さらに5本の足を失うだろう。狩り宿から出てはいけない。あなたもその足の1本なのだから。ヒソか、てめえが撃ったのか、ウボウ。イエスと取るぜ。どけ。まあ待てよ、話を聞いてからだ。話？何もねえな。こいつがウボを若めの客に売ったってはっきり出てるじゃねえか。落ち着きなよ。これは予言だから行動によっては回避できるって団長が言ってたろ。そうか、今週何があったか説明しろ。言えない。やろう。だがそこにある一つ目の内容は事実だったと言っておこう。聞いたろ、どけ。まあ待てって。なぜ言えない？それを言ったら言えない内容を言ったも同然なので、やはり言えない。言わないんじゃなくて言えない。僕がギリギリ言えるのはそこまでだ。それで納得できないなら、僕も僕を守るために戦わざるを得ないな。やめとくぜ。てめえはやりづれえからな。なわけねえだろ、ボケー。移動しやがった。一瞬に。いや、移動したのは俺。信長、少し黙れ。今の団長か？多分どんな能力を使ったのかはわからないけど。ヒソか、いくつか質問する。答えられないものは言えないでいい。さらわれた秘密というのは何のことだ？団員の能力。相手の能力は？言えない。相手のなり形は？言えない。お前と相手との関係は？言えない。以上だ。赤目の客、すなわち鎖野郎は最低でも2つの能力を有する敵だ。一つはウボウを捕らえた時の能力、もう一つは密かの言動を縛っている能力。後者の能力は掟の剣という表現から相手に何らかのルールを強いるものだろう。おそらく鎖野郎が密かに与えたルール、掟とは、嘘をつくなと自分に関して一切説明するなといったところか。その掟を破ったら何らかの方法で密かの命は奪われるということだ。やはりいいよ、あなたは。絶対にあなたは僕がやる。僕はここに残るよ。死ぬ前にやりたいことがあるんでね。狩り宿は離れない。海峡病ってのは何だ？ホームシックってことだろう。ホーム、俺たちが本拠地に戻ろうとすると半分死ぬってことだ。団長、どうする？引くか残るか。残ろう。次何食べよう。どこ行ったんだ？マフィアンコミュニティのところだ。今日の競売があるかどうか確かめに。それで競売はあるってのか？なんとも要領を得ないな。コミュニティの回答はまだだそうだ。旅団がみんな生きてることを教えてやればいいじゃねえか。そうすりゃマフィアも考え直すんじゃねえか。おそらく結果は同じだろう。コミュニティは流星街との摩擦を懸念しているからな。旅団への攻撃は完全に終結したと見ていいだろう。こうなったら一人でやる気かよ。そりゃいくらなんでも無謀だぜ。どうやってマフィアの援護なしで戦うつもりだ？それは誤解だよ、レオリオ。奴らの後ろ盾など最初から期待していない。クラピカー、俺たちにも何か手伝わせてよ。何でもいい、どんなことでもやる。賞金は撤回されたんだぞ。分かってる。でも奴らを止めたいその気持ちは変わってないよ。クラピカ、断れ断れ。命がけだぞ。だったら余計手伝わせてよ。放っておけないよ。
俺たち仲間なんだから。仲間か。分かった。打ち合わせしよう。まず奴らのアジトを張る役、中継係が1人。俺がやるよ。ターゲットはパクノダという女のみ。それ以外は無視していい。オーケー。私と共に行動する運転手が1人。料理を頼めるか。おう。クラピカ、俺は敵の目をくらます役、か乱係だ。ちょっと待った。それはかなりヤバい役だろ。また奴らと直接対峙しなきゃなんないじゃん。それはやり方次第だよ。それはどんなやり方だよ。至って単純だ。敵がゴンに気を取られている隙に私がパクノダを捕らえ車で連れ去る。方法はゴンに任せるが、最低 0.5 秒、できれば1秒相手の注意を引きつけてほしい。1秒だね。あんな連中から1秒。ゴン、お前が鍵だ。できそうか。まだわからない。考えてみるよ。あと6時間。競売が予定通りならそれまでに旅団は動く。あのね、クラピカ。うん。俺にも念の刃を刺してよ。うわ、クラピカ、何その格好。コスプレ。次回「ハンターハンター」仲間変装地獄耳キルアはカッパ。何か特に言いたいことなどあるわけではないし、何かについて僕は正しい、あるいは役立たず、ガラクタを山のように積んで君を訪ねてゆく。名前を言い忘れていたけど重要なことじゃない。そのまま続くよ Carry on。 何も